Gracias, Lloré.大丈夫だからこれぐらい上げちゃっていいよ。全然楽でしょ。これ何いくつまで上げてたかわからない。これ涼しいね。このテーブル熱くなるかもしれない。あんま吸いすぎると。これバランスも難しい。次のお題ちゃいます。はいよ。ビールかける。あるね。大丈夫です。大丈夫です。最後つけて終わり。そういうね、動物チーズ。そういうのにGracias, Lloré. Ahí va.
つ目。こっち出ることないね。俺大体これにも何もないのに入れるの。どこに来れば？そうそこに来ればもう全然違うのよ。ここに来てくれたもんね。これ無理。それ無理で無理。なんでこのさちょっと時間空いたらもう外れだよ。それだけで違うよ。全然こもってたよこれずっと。水は飲んだね。はいはい。お願いします。はい、はい。違うわ。
はいありますありがとうございます。